エブリデイオーバーロード。どうも中田大志です。オーバーロード、劇場版、西洋国編、こちらの特典小説である、勝平野の幽霊船、こちらの解説の動画をやっていきたいなと思います。私の動画はあくまで解説の動画なので、がっつりしたネタバレとかはないので、がっつりしたネタバレを読みたいっていう方は、ぜひね、ブルーレイでしたり、DVD、劇場版西洋国編を買っていただくと、確かね、通常版でも小説ってついてくるんですよ。で、僕は特典のね、スーパーパックじゃないですけど、フルパックを買ったんで、その他いろいろなオプションがついてきたんだけど、ぜひ通常版を買っていただけたらなと思います。で、前回の動画の続きでして、前回、アインズが、この幽霊船、なんだっけ、この船、鋼の戦乙女号の、船アンデッドの戦闘能力だったりを知りたいというので、カニのアンデッドがいるから、そいつと戦ってみろと。ただ相性が悪いのか、全然ダメージが与えられないと。というのも、大体船で皆さん戦うシーンってやっぱ昔の海賊をね、やっぱイメージすると思うんだけど、そういう時やっぱ海賊同士のさ、船の攻撃って、やっぱ大砲を思い浮かべません？パイレーツ・オブ・カリビアンで、パイレーツ・オブ・カリビアン1でさ、バルボッサが、港町というかをさ、攻めに行った時も、それもやっぱ船の大砲の攻撃がメインだったし、あとはそうだな、映画関係で言うと、昔カットスロートアイランドっていう、これも海賊の映画があったの、それもやっぱメインは大砲の撃ち合いだったりするわけなんだよね。なのに、この船の、攻撃能力っていうのが、対船の上からの攻撃っていうので、普通にクロスボウ、弓を撃つとかで終わっちゃうわけよ。昔の三国志の時代かと。なんだったらね、昔のね、ローマ帝国だったら、普通に船に投石機を積んで、そのまま、砲撃じゃないけど、石をね、ぶん投げたりとかね、する攻撃を怯えたりしてたわけよ。これは、僕は実家でね、ネットフリックスで、スパルタカスっていうのがあって、それで海賊が、そのローマ軍に、投石機で攻撃をね、加えるみたいなシーンがあったけど、そういった攻撃能力がねえと。で、このカニのアンデッドに対してはもうどうにもならないから分かった、じゃあ俺が戦ってやるよと。いうので、アインズがそのまま戦う羽目になったと。で、このアインズのね、戦いを見ている、この船長アンデッドことグレルネとナーベラルの会話で、いや、あの方は、どんなアンデッドをたくさんね、やっぱ率いられるんだっていう会話になった時に、ナーベラルからしても、それは私も分かってなかったと。アインズ様は、例えばじゃあ、デスナイト何体、ゾンビ何体、スケルトン何体、数はね、正確じゃなくても一番多いのはこれだっていうのを、ナーベラルも把握してなかったわけだよね。だから、うわやべえってなったりした時に、大雑把でいいから答えてくれよと。いう話。言うんだったら僕らの世界で、僕のあくまで仕事の関係で言うと、大体こういう仕事を御社にお願いしていいから、ちょっと見積もりをお願いしますって言われて、わかりました。じゃあ見積もり書出しますねって言いつつも、大雑把でいいんで、大体いくらぐらいかかるか今口頭で言ってもらいますって、そうですね、5万円ですね、10万円ですねとか、でかい案件だったら何十万、100万超えたりっていうような感じになるわけなんだけどね。うん。ただね、皆さんもご存知の通り、アインズってデスナイトもね、支配下に置くことができ、なおかつデスナイトを生み出すこともできるんだよね。で、実際バハルス帝国皇帝のジュルクニフがナザリックに詫びに来た時に、いや、実はこいつが勝手にやっちゃってさ、いや、ナザリックさんにね、そんなことする気なかったんだよって言って、やったらこいつが悪いからって言って、その貴族のね、全部責任を押し付けられた貴族の首を、アインズに渡したら、おお、そうか、悪いねって言って、その首を見た後に、処分はもったいないから、じゃあ、こうしようって言ったら、それ首からデスナイトを作ったというね。
で、このデスナイトを生み出すって行為が、やっぱりこの世界標準からしてもそうなんだけど、この船長アンデとグレルネからしても、ね、すごい衝撃を受けるわけよ。それのみならず、アインズは最低でも数百体、500体のデスナイトはね、所有している。カツヤの幽霊船で、ね、あの時動員したデスナイトは500体だったからね。待ってくれと。そんなことねえだろというふうにグレルネが思ったところで、ここからが今日の解説に入っていくんだけど、デスナイトってやっぱ超級の強さを持ってるわけよね。小国家ね、一カ国分に匹敵するんじゃないかって言われる戦闘能力を帯びていると。その小国家の戦闘能力がわからないんだけど、数千人は最低でもじゃあその一般兵とかであっても動員可能だっていうことを鑑みると、デスナイト一体でじゃあ大雑把にじゃあ人間1000人にね匹敵する、もしくは1000人以上のね戦闘能力を有しているのかなとは今僕は勝手に勝手に思ったんだよね。ってことはアインズがカッツ平野に動員したデスナイトの数っていうのは普通に、兵士に置き換えた戦力に換算すると500体ってことはデスナイトだけで約50万人の兵力に匹敵すると。で、さらにソウルイーターに関してはもう数千からソウルイーター3体で都市が滅んだ。少なくとも数万人ないし10万人クラスの都市が滅んだってことを考えれば、ソウルイーター1体で最低でも1万人に匹敵するってことを考えると、ソウルイーターが300体だっけってことは300万。ってことはカッツヘアの戦いにおいて人間換算でアインズ率いる魔導国の戦力は350万の兵力に匹敵する兵力がいたって話になるのかな。そんな数百万対数百万がぶつかる戦い、僕がふって思い浮かんだのは、昔さ、中国で殷州秦漢ってあったでしょ。その殷の時代から州に変わる段階で、殷王朝の中央と州のさ、なんだっけ、文王が盟主にする州王国連合軍が戦った時に、一説に言われてるのは、あの時の殷の軍は100万人いたと。で、その州軍は約70万人だっていうふうに、僕、これはあくまで横山光輝先生の漫画を参考にした話なんだけど、それぐらいかな。何百万対何百万ってないよね。近代戦でもね、類を見ない海戦って言われてたのが、日露戦争における奉天の海戦で、日本軍とロシア軍がぶつかった。あれが近代戦における60万っていう最多の戦いだって、当時は言われていたけどね。うん。で、グレルネからすると、グレルネというアンデッドが知っているデスナイトと、このナーベラルと言われているね、この女が知っているデスナイトって、実は名前は一緒だけど違うんじゃないかと。それだったらね、納得できないこともないと。だってデスナイト一体で言うんだったらもう、このグレルネおよび鋼の戦乙女号で、この鋼の戦乙女号にいるテイアンデッドが全員が戦ってもどうにもならないんだからね。で、グレルネからすると、一縷の望みをかけて、ナーベラルにちょっと揺さぶりみたいなのをかけるわけ。言うんだったら、昔ロックアップってシルベスター・スタローンの映画があって、なんだっけな、シルベスター・スタローンが、あんたと同じ棒にいたんだよって言ったら、それって B ボートかとか A ボートかとかって言った時に、そうなんだよって言ったら、いや、あそこに A ボートはないんだよっていうふうに、スタローンにね、言いまかされる、ってホラ吹きがバレちゃうみたいなね。だからデスナイトの、特徴なんかを、ちょっとね、ずらして、あいつってこうだよねって言って、いや、あいつはこうだよっていうのを、ちょっとね、ナーベラルにちょっとね、揺さぶりというかね、ちょっとかけるんだけど、全くもってナーベラルが言ってることがね、デスナイトの特徴そのものを的を得てるわけよ。で、むしろ、ナーベラルが言ってるデスナイトの方がね、詳細なわけよ。ってことは、この女はグレルネからすると、めちゃめちゃね、結構至近距離でデスナイト見てるよねと。
そんな至近距離でデスナイトとね、接しながら、こいつ生きてたのという。その結果どうなったかっていうと、このグレルネが立てていた仮説、グレルネが認識しているデスナイトとこのナーベラルという女が言っているデスナイトは、もしかしたら違うんじゃないかっていう説は否定されちゃったわけよ。だからこのナーベラルという女が言っているデスナイトは、グレルネを知ってる超級にヤバいアンデッドだと。ってことは今まで自分が結構そんなにお前だなんだかんだって言ってたアインズというね、自分から、このグレルネからするとね、めちゃめちゃイケメンが、とんでもなく強いアンデッドっていうのがもう決定しちゃったわけだよね。で、アインズはというと、このカニアンデッドを、もう自身のスキルでさ、アンデッドを支配下に置けるスキルで、もう支配下に置くことができたから、こいつのカニアンデッドじゃあお前の船に乗せやっていう話をした時に、グレルネからすれば、どういった態度を取りゃいいんだと。今までのね、比例を浴びて、やっぱり仕立てにね、行くべきかと。ただね、ずーっとなんかそんな、こびるのも俺好きじゃねえなってなった時に、なんかもうすごいツンデレみたいな、なんかね、敬語とね、ツンデレがね、あとタメ語が混じってツンデレみたいな感じのことを言うわけよ。でそれを言ったら、ちょっとね、態度が軟化したように見えたから、あれ、こいつは、さっきの俺とカニアンデッドで、このカニアンデッドっていうのは、この船アンデッドの鋼の戦乙女号より全然強いと。だから普通にあのまま戦っていたら、この鋼の戦乙女号が、滅ぼされていたと。そしてそれは別にグレルネが援護してもどうにもならないぐらいなね、カニアンデッドだったわけだから、ってことはもう、そのカニアンデッド一周した、アインズ自身に対して、ようやく俺が強いやつだと分かったんだなと。だからこそこいつはちょっとやっぱり態度が変わったんじゃないかっつう話になったわけだよね。で、グレルネからすると、このカニアンデッドを倒せなかったわけだから、自分がどういう扱いになるのかが、ちょっと不安だったわけよ。もうお前ら使えねえからいや、このまま滅ぼしちゃおうって言われないとも限んなかったわけだよね。ただ、アインズとしては、別にこのグレルネは、ちょっと見た目がやっぱり普通の、なんつうんだろう、エルダーリッチとかとは違うし、末期にこの船アンデッドっていうのは、今までユグドラシルにもいなかったわけだよね。だから別にお前たちに戦闘させたのは、お前たちの戦闘能力を知るためだから、別にどうこうする、ね、ことはねえと。ただ、アインズからすると、ただお前たちは、弱すぎて戦闘においては使い物にならねえと。それに対してやっぱグレルネからすると、はーってね、なるわけ。お前使い物にならねえと。でも、言ってもなんだろうな、俺もね、言われたことはありますよ。最初やっぱ会社勤めしてた時に、その先輩に、お前本当に、使えねえなとか言われたことはありますよ。職人系の俺の仕事だったからね。俺も当時ちょっとやる気がそこまでね、なかったから、もうなんかほんとなんとなく現場に行ってたっていうのがあったからあれだけど、でもやっぱり意識がどっかでさ、やっぱ切り替わって、やっぱこのままじゃいかない、覚えなきゃいけないなってなって、で、仕事をね、覚えて、で、会社2年ぐらいいて、そこ辞めてフリーになって、で、今一応自営業で、仕事を受けているわけで、正直去年も売り上げとしてはやっぱ低かったわけですよ。一昨年から比べるとね、正直売り上げが200万円以上落ちたわけですよ。それでも、一般の今のさ、なんつうんだろう、サラリーマンの平均年収とかよりかは、お金はもらえてるし、もちろん僕の場合経費とかいろいろかかるんだけど、ただ別に生活は普通にできたしね、食べれなくてしょうがないとか、貯金をね、切り崩すっていうまではならない。ただね、自炊とかはするようになりましたけどね、やっぱりね、自炊するとやっぱり安かったりもするじゃないですか。
で、結構ね、僕は前までは、まあお腹夜とか空いてて、なんつうんだろうな。でもなんか腹は減ってるけどなんか食べたくない、なんか食べたいっていうものがないって時は、もう結構外食バンバンしてたわけですよね。でもやっぱそれじゃあかんなっていうので、ちょっとやっぱりね、物買ってきて、ちょっと自分でね、作ってみたりとか、そうするとさ、もう本当だって一食何百円とかで済む。で、普通に外食したら一人に1000円なんて当たり前なわけだから、今は1000円で効かないくらいでの時晩飯なんてね。うん。ってのを考えれば、そういったちょっと意識は変わったなってのは思いましたね。で、まあ、グレルネはまあ、アインズに、お前らは役に立たないって言われていて、まあ戦力に関してはね。まあで怒ったわけで、まあ僕はその時は、まあ言われて嫌な気持ちになったけどしょうがないなと思ってたって話なんだけど、マインとしては、いや、お前たちに期待してるのは戦闘じゃないんだと。っていうのもね、普通に船という形を取りながら、陸地をね、ちょっと走行してることにちょっとね、俺はメリットがあると思ってるんだと。で、今、そんなやつって今まで俺は見たこともないし、そんなにもう、ね、確認したことはなかったと。ってことは、お前たちはいるだけで価値があると。まあ、ある種のレアみたいなものだってことだよね。うん。僕も前も話したけど遊戯王カードとかで結構レアカード、レアにはなってるけど戦闘では使えないみたいなカードがあったけど、でもなんかそのフォルムが好きで持ってたりとかしたのを昔あったりとかしたんだけどな、何したらそんな感じかなと。で、グレルネも意外にちょっとこれに対してはね、飲み込みが早くて、確かに戦闘能力はね、アインズたちだったりで、さっきのナーベラルとの会話でデスナイトをね、支配下に置いている、および想像できる、作ることができるっていうことにおいて、戦闘能力ではね、どう考えてもね、アインズたちのね、役には立たないけど、なんつうある種の希少種、レアっていうので、デスナイトとかよりかは、俺たちは全然価値があるよねっていうので納得したと。まあ、ある種存在するだけでレアっていうと、まあ、骨董品とかさ、なんか調度品みたいなものとしてなんか飾られたりとかさ、展示されたりするのかとか。まあ、そういうこともまあ、ある種ないわけじゃないよね、と。まあ、ただ、アインズとしても別に、こいつらをその見せ物、まあ、ある種見せ物とするのもね、手だと思うよ。例えば魔導国とかにおいて、その魔導国民とかに、すげえこんなでかい船が陸上の上をそのままね、浮いてそのまま走行しているとかっていうのはやっぱ普通の人から見ると、こんなのあんのとかってなるわけじゃん。ある種大衆の注目を集めたりとかするっていう、そういったある種の客寄せパンダ的なのにももちろん使えるとは思うし、また今このアインズが知る範囲の中では、この幽霊、まあ、船アンデッドっていうのは、この場所にしかいないけど、じゃあもっと別のね、場所にいた時は、この船アンデッドみたいのが結構定期的に出てくるかもしんねえと。まあ、そうなった時に、もしそいつら戦うってなった時には、やっぱお前を参考にして、お前の弱点をやっぱ知らなきゃいけないと。そしたらもしそいつら戦ったりとかする時にはやっぱ役に立つよなっていうのがあって、僕はこれを見てふと思ったのが、もう、大東亜戦争の時の、完璧にこれはね、日本軍のね、手落ちの話なんだけど、最初に時速450キロの壁を突破したのって日本のね、やっぱ、ゼロ戦だったわけで、最終的にこのゼロ戦っていうのは、最高時速550キロまで行ったわけだよね。で、なおかつ550キロっていう世界最高速度を誇りながら、旋回能力、ぐるって回る旋回能力ね。だからドッグファイトを、ね、アメリカ軍とか連合軍は絶対にゼロ戦とはやるなっていうぐらい、当時のこのゼロ戦っていうのは強かったわけで、で、なおかつね、ゼロ戦のもう一個ね、脅威に捉えられていたのが、航続距離。つまり、アメリカのね、例えばその戦闘機、ガソリン、燃料満タンにして飛べる距離と、このゼロ戦がね、燃料満タンにして飛べる距離ってゼロ戦の方がね、遠くに飛べたわけよ。だからこれをね、
このね、長い、要するに長距離走れることを飛べることによって、真珠湾の攻撃は立案されたわけなんだよね。まあ、ただ皆さんこれは分かってる通り、まあ、このそもそも装甲ね、この操縦士を守るための装甲なんかを一切なく、全部アルミでやってたわけだよね。で、これをどっかのね、島かなんかに日本が撤退するときに、これを完全に破壊せずに、ほぼ無傷の状態で、連合軍に鹵獲されたわけよ。それで解体してみたら、あ、なるほど。だからあいつらはあんな長いね、遠い距離を飛べたし、あ、こんなね、速い550キロとかも出せるし、なおかつ旋回力あったのね、と。ただ、これ防御力ないよね、と。で、アメリカ軍からワンショットライターって言われた通り、もう一発撃つだけでもう弾がもう貫通しちゃうわけだよね。その結果もう極端な話、まあ、地上からの機関銃とかでも結構もう重篤なダメージでも撃墜されちゃうっていう。だからアメリカ軍が確か取ったのが一撃離脱戦法。まあアメリカのほら、スピットファイアとかさ、ヘルキャットとか、その日本のさ、このゼロ戦より上の性能の戦闘機ができるまでは、日本軍のゼロ戦より高高度を飛んで、そのワンショット、この一撃離脱戦法っていうのは、ね、この上から日本軍にまずバーって攻撃を食らわせるわけじゃん。でそのまんま、下の方に逃げて、そのまま逃げちゃうっていう話なんで、日本がこれを追えばいいじゃないかってね、思うかもしれないけど、急旋回して、急旋回、旋回能力あるけど、急旋回しちゃうと、これ、日本軍のゼロ戦って、装甲が吹っ飛んじゃうわけよ、その G に耐えられなくてね。っていうのをアメリカ軍が考案したりっていうのがあって、で、逆にでも日本軍、俺昔これ、ゼロ戦のね、なんかの映画で見たんだけど、これ確かね、なんだっけな。とりあえず見たことがあって、まあ、VHS の時代かな。それ日本語も考えて、この、なんつうんだろう。ゼロ戦をもう一、ね、部隊、さらに下の方に配置しておくんだよね。つまり、この一撃離脱戦法でバーってね、攻撃を加えて逃げるアメリカ軍の戦闘機を下で待ち構えている日本軍のゼロ戦の部隊がまたそれを撃ち取るっていう、そういう戦法を考えてる。日本軍もいろいろ考えたりとかしたんだけど、ちょっと俺はそういうのをちょっと勝手に思い出しちゃったりとかしましたね。で、オーバーロードのね、まあ、今日のこの勝手の幽霊船の解説はここまでで、オーバーロードの話題はってなると、まあ、定期的にさ、2、3ヶ月に、もう2ヶ月に1本とかかな、もう何かしらさ、オーバーロードのフィギュア、なんか制作できたからどうですかとか、僕はほら、オーバーロードのことは結構ネットで調べてくるから、それのやっぱり関係でやっぱ出てきたりとかするけどさ、いや、人によってはもちろんオーバーロードのフィギュア全部ね、集めてる人もいるんだろうね。だから場所があればさ、本当だから困ってんのがさ、この、オーバーロードアルベドの日本人形フィギュアさ、でかいからちょっとさ、開封した時の置き場の問題がちょっと困ってる。今段ボールに入ったままなんだけど、で、アルベドの時2分の1フィギュアってあったじゃん。でかい66万とかするやつ。あれもまあ人によってはもちろん買った人はいるんだろうけど、でも今までさ出たさ、このオーバーロードのさ、フィギュア関係を全部さ、買ってる人いたらさ、もう100万は楽に超えちゃうだろうね。うん。まあ、なんか俺、クレーンゲームのタイクレとかでもいろいろ出たりとかしてるしね。うん。まあ、僕はね、だから皆さん何回も言ってる通り、まあ、究極の話、僕のこの本職の仕事が、バッてもっと稼げる、まあ、安定して稼げるようになるか、一番いいのはこのさ、YouTube の収益が、月さ、10万くらいとかになってりゃ、もうさ、安いさ、ワンルームのアパートかなんかアパート、まあ、マンションかアパートか、まあ、借りて、まあ、もう完璧に、まあ、撮影部屋ないし、まあ、おばろ部屋としてさ、もうフィギュアケースとかも全部買って、うん。で、そこにもオーバーロードの部屋みたいなのを作ったり、まあ、しようかなって思ったりとかしてたんだけど、まあ、皆さんに何回も言ってるけど、まあ僕はもう極端な話っていうかもう普通に全然広告収入は
まあ回らない。で、僕の仕事の方も、まあ去年、一昨年とかであれば、まあ5万くらいのはね、正直借りれたかもしれないけど、ちょっと去年の売り上げを鑑みるに、まあ、全然無理なわけですよ。200万下がってるし。まあ今年1月はもうさ、終わって売り上げは出て、まあ1月はまあまあ普通かなと。うん。まあ去年の換算期がね、だいたい3月ぐらい、3ヶ月ぐらいあって、でも、去年の1月の方が正直今年の1月よりかは売り上げは出てたんだけどね。だから1月にしては確かに仕事はどっちかというとある方。ちなみにだって働き始めて1月の10日とかだから、全然だからその1月のね、まあ年始の9日まで何もなかったわけだよ。まあそれに比べりゃ、働いた日数だ、本来だったら多分1月の本来の月、まあ換算期じゃなくて通常の月ってことを考えれば、もうね、2、3日、まあ、少なくても2日は、現場出てたりとかしてて、そうするとね、やっぱ、まあまあっていう売り上げが出せた。まあ、今年も1月にしては、まあまあって感じで、そしてまあ去年の換算期よりかは全然売り上げは出てるから、まあいいんだよね。うん。まあ、ただ、これじゃあちょっと、もう一個部屋を借りて、で、まあ、どうのこうのすることっていうのは無理だよね。まあ、部屋に関してできれば2部屋欲しいわけよ。で、別にそのトイレだけありゃいいか。うん。ただ、共同廊下とかそういうのは、なんたらそうみたいなさ、ので、その共同廊下みたいなのやだ。なんかさ、下駄箱は全部一箇所でとかって。普通にだから土足で入るのは昔のなんたらそう、なんつうんだろう。メゾン一国のさ、一国間とかさ、ああいうのは嫌だね、正直ね。うん。別に僕はもうほら、それはもう完璧に仕事で、まあだからこの YouTube 関係のさ、ものとか置く部屋が1個、そういう仕事の資材とかを置く部屋が1個っていうので、まあだからまあ2部屋の、で別にトイレさえあればいい。で、あと洗面台が1個ありゃいい。別にその部屋でさ、俺料理とかする気もないからさ、もう完璧にそれは仕事の部屋っていうので借りるわけだから、まあそこら辺を借りてもいいのかなって思いつつも、ちょっとね、やっぱり今の売り上げだと厳しいよねっていう。まあ1月のね、ちょっと最後の2週目の週末からちょっと2月の頭までバーって仕事があったから、ちょっとまあ今日なんかは普通に休みなわけですよ。休めてるわけで、まあ、ちょっといいかなと、もう1週間以上、ぶっ通しじゃないけど、毎日仕事があって、まあ、ただ早い時は、ほんとね、現場30分で終わる日とかありましたよ。今日30分で終わった。で、明日も、昨日も1時間で終わったとか、そんな現場が続いた時もあったんだよね。うん。だから確かに、僕の仕事は皆さん言ってる通り、まあ、定時までやることはほとんどないんだけど、でもね、昨日の現場はすんげえ大変で、2軒回りだったんだけど、2軒ともね、ちょっとね、エレベーターがね、階段上げて仕事、2軒目がちょっと大変だったわけ。階段も狭くてね。で、本来だったら、いや、これ現場、1現場だけだろうと。うん。いうような現場が普通に2現場回されて、それで結構大変だっていうので、結構みんな、ね、結構大変だなって言ってやって、で、なおかつ、そういう時に限って全く早く終わらなかった。もう定時で終わりました。まあ9時5時が定時なんだけど、で、昼もやっぱ30分ぐらいしか休憩取れなかったし、1軒目はそこそこ時間かかってるからね。うん、で、終わったのがね、4時55分とかで、だったらあと10分、要するに5時5分とか働いてたら30分の残業とか僕請求してるわけですよ。まああとちょっと、そうですね。まあ3月は、まあ31日間もう去年のね、年末の段階で予定もらって、ただね、大体例年3月だとね、1日2日やっぱなくなっちゃう時あるんだよね、現場が飛ぶっていうので。まあそれも直前に飛ぶんじゃなくて、別にもう3日とかね、4日前に言われるから、まあまあしょうがないなっていうので、まあ、現場がまあ飛ぶって言ってもまあその分一応年間で言うと何百万単位で仕事はもらえてるから、まあそれをちょっとまあああだこうだっていうのはできないよね。
で、まあ、その空いた日もさ、まあ、どっかに声かけて、埋めることができたら、まあいいわけで、まあ埋めることができなかったらまあしゃあない。まあ大体ね、その飛ぶ現場っていうのが3月に、まあ前半なわけだよね。前半の1週目のここ、2週目のこことかぐらいだから、まあ後半が飛ぶことはない。まあただ後半がもう忙しいわけ。まあ大体3週間ぐらいにバーって働くからね。うん。で、最初のやっぱね、なんつうの、月の現場の方が、早く終わることっていうか、まあ、1日1件とかだったりするんだよね。まあ、ただやっぱり、平均してやっぱり、平日は2件ないし3件回ることがやっぱ多いかな。うん。まあ、3件回りでも全然、まあ、言っちゃいいか、まあ、うん。まあ一応、まあただね、一番いいのはやっぱり一発だけの現場で、なおかつ近くて、で、資材と部材が大量に出る。僕の仕事はやっぱ養生出てなんぼなんですよ。養生出なきゃ全く面白みはないし、上がりも大したことがないってないんで、やっぱり資材が出てなんぼだっていうのが僕の今仕事もらってるところのメインのところではあるんですけどね。で、一個ね、オーバーロードに関してはちょっとね、ある企画をやってみようかなとは思うんですけど、ちょっとそれはね、やる気があったらちょっとどっかのタイミングでやってみようかなとは思います。ちょっとそれも動画にできるかどうかわかんないんだけどね、つう話ですね。はい。というわけで本日はここまでにさせていただきます。ご視聴どうもありがとうございます。よろしければ、チャンネル登録のほどもよろしくお願いします。では、